今回はちょっと記録塗り替えたいなと思って結構釣れました。皆さんこんにちは、チェイスオールゴブレだ。イエイヤー。はい、今回は Amazon プライムデーセールで買ったレゴを紹介したいと思います。はい、もう終わってしまったんですけど、この時がやってまいりました。 Amazon プライムデーセールです。ちなみに僕は Amazon プライム会員なので、プライム会員先行セールというものがあったんですけど、その時にトイザラスのブラックフライデーセールがやっていて、ちょっと買おうかどうか結構悩んだんですけど、まぁ、ちょっと今しかないということで今回は買わせていただきました。今回の動画、プライムデーで買ったレゴ以外に神戸サンダのレゴストアでピックアブリックをやってきましたので、こちらも紹介したいと思います。はい、まずはAmazonプライムデーで買ったレゴなんですけど、もう基本的に言えばほぼほぼパーツ目当てで買いました。ちなみに去年はレゴアイコニックの銀河探検隊を買いました。はい、今回購入したのはこちらで全部で2つ買いました。ちなみにこちらはもう先ほど到着しました。なので開けたいと思います。こういう感じの紙袋で届いたのって、なんか結構久しぶりか新鮮味を感じますね。はい、まず一つ目は、はい、こちらです。おっと、逆だった。はい。はい、こちら、レゴ忍者GOのコールのメカスーツを買いました。ちなみにこちらはプライムセールで2000円で売られておりました。ちなみに忍者GOのこのロボシリーズは手足を付け替えてこのようにカスタマイズさせることができます。このロボかっこよかったのと、あとは、まぁ、ちょっとパーツ目当てということもあって、こちらを買いました。はい、続いてはこちら、じゃん。はい、はい、二つ目はこちらのカイのエレメントメカスーツ、こちらも買いました。これは先ほど紹介したコールのメカスーツ同様に、こういった感じで手足を付け替えてオリジナルのロボットに作ることができます。ちなみにこれも定価確か4000円ぐらいだったんですけど、プライムデーセールで2000円で買いました。あ、そうそう、実はあの後、はい、こちら、はい。レゴドリームズのダークペガサスを買いました。それでトイザラスのブラックフライデー動画撮った後に、どうしても欲しくなったんで、もう速攻で買いに行きました。ちなみに僕が行ったトイザラスではもう普通に在庫いっぱいあったので余裕で買いました。はい、続いてはこちらのピックアブリックです。もう画面見てわかると思うんですけども、これシール剥がれてるのだ。あとね、今回はパーツめちゃくちゃパンパンに入れました。ちなみに前回の動画でパーツだけで 572g もあったので、今回はちょっと記録塗り替えたいなと思って結構釣れました。僕の予想だと多分580か90ぐらいはいってるんじゃないかなって思います。では測りたいと思います。あ、ちなみに箱の重さなんですけど 30g あるので、測った後に 30g を引いた数がパーツの量になります。ではいきます。せーのー。はい、重さはというと、ちょっと分かりづらいと思うんですけど、600g ちょうどです。ということは、箱の重さを引いて、570g。これは前より2g下ですね。いやー、ちょっと僕結構自信あったんですけど、意外と少なかったんだな。では、お待ちかねの詰めたパーツを紹介したいと思います。もうこの瞬間が一番楽しみなんですよね。よいしょ。じゃあ、いきます。せーの。よっと。はい、今回僕が詰めたパーツはこちらになります。特に一番詰めたのはこれですね。このグレーのプレートパーツ。これを、まあ、80枚ぐらいは詰めました。で、あと個人的に良かったのはこれですね。じゃん、こちらのクリアパーツ。このクリアパーツが結構個人的に使うので、これは結構詰めました。これ確か、まあ、50個ぐらいは詰めたと思います。それ以外にこういった小さいパーツとかも入れたり、このグリーンの角パーツも入れました。あとはこういったプレートパーツを箱ぎっしり詰めました。で、これで前より 2g 少なかったのは、まあちょっと残念だなって思いました。もう次のピックアブリックではパーツだけで 600g は入れたいと思います。はい、本日の動画は以上になります。去年のプライムデーセールで買った銀河探検隊と比べて今回は結構数が多かったなって思います。で、あとピックアブリックなんですけど、まあ前回と比べてまあ 2g 下回ったんですけど、リコさんパーツだけで 600g はいきたいと思います。はい、以上ひろげでした。ありがとうございました。はい、動画を最後まで見てくれてありがとうございます。僕のチャンネルに登録していただくと最新の動画がいち早く見れます。チャンネル登録や熱い高評価どうぞよろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。ほんならー、イエーイ。